張り出してきたね。頑張りが見えてきた。ね。ちょっとしたか。ちょっと花火師ってなってみた。やばい。お金を払った人だ。怖いの撮る。
マジや。気にしないでうまくシルエット取れないかなって思って。あ、そういうことでした。私ちょい探しをしてるのかと思ってちょっとでもメーカーをこれはいい。近いのがいいんだよ。ぶつかれないレベルって感じ。そうそうそう。まだ色が誤差だ。でもそういうこと思った気がしたの。
アウト。びっくりしちゃった。不思議じゃなかった。ドキドキしてた。びっくりした。不思議に手を取られてでかいの見逃した。
かに半袖着てくる。写真は失敗する。後で取写選択をする。どうにか後で加工しようかなとか思うから、張りが一緒に入って夜景モードで。出れるし、冷静性が遅れて、はい。さっきのがこんなふうに怖かった。何かが起きる。はい。
すげえ。ゴールドだけのやつがいい、とりあえず。可愛いですよね。これも可愛い。うん。うん。そうキラキラしてる。おお。これすごいんだけど。地球みたいな。こういうのが好き。でかっ。おお。すごっ。救急隊よね、消防車が。ね。下の見えてないやつ半分。ちらにちょっと閉めてもらって、ちょっとなんで私が見たみたいな気持ち。
ごめんごめん。いい感じで雲流れてきます。うん、風向き選んで。そうだね。
たよ。え言葉が止まったよ。そう全部さこれ来たらもう安心してる。それはねない方がいい。嵐の気が激しいから。最初写真撮ったよね、動画撮ったよね。わわ。ギリギリでぶつかる。色
れ好きそれを山やレモンの美味しいですけど
はいけるけど。
またやってる。なんか終わらせて終わったと見せかけてどうする？